那覇で遊んでるとメタボリックになる、頭がおかしくなる。だから定年になる前に40代から描いておったことを実行しようということで、平成8年にこの土地契約したの。いやだってこれ40代の頃からの希望であったんで、とりあえず庭広く持って盆栽いじくったり、時にはまた海行って潜ったり船出したり、ああいうふうなことやる。330ヤードぐらい。普段はいつも奥さんと一緒に野良仕事をやってますか？はいはい。たまたま子供たちが多いんだけど、那覇から。やっぱり春ですね。涼しいから能率も上がるし。とりあえず午前中やって、夏場は暑いからとりあえずもう3時から2時から4時までもうしない。お家の中で休んでる。飽きるということはないけども、別に何の抵抗もない。彼女も海が好きで、若い頃一緒に潜っておったですよ。本当。見るだけでいいんじゃない？もうこの泥んこで大変よ。先生はお孫さん？そうです。日本代表でね、一人はね、田中高校が盛んですよね。もう孫が好きなもんだからね、民泊がもういついつ入るったらもう首長くして待ってますよ。楽しいですよ。なんとも大気味ひいき。もう話聞いてるとね、そんなバカな話があるかなと思うくらい大気味ひいき。修学旅行の子供たちがもう明日があるから降りよう言うけどもうしばらくってついつい夜更かしこっちで星空を見るって。とりあえず那覇から来た当初から現在でも90歳までは誰にも迷惑かけないで生きていけたらと、そういう希望を持ってる。あの人なんか今だバイク乗って。年の10月の27日から24日から5、6、7、8までカリフォルニアからある先生が来ました。みんな雨戸も閉まって玄関もブザーいくら押したっていない。で隣近所歩いて情報を集めたら、あそこの畑におるよって言うんで、そこ行ったら夫婦でお酒をやって、もうあの年でも感心しました。三味線もね、複数になると楽しいけどね、一人じゃなかなか、3名4名程度集まるとね、楽しいですよ。カラオケが好きで歌ってるんですよ。なるほどね。
下。